欲しいものは今も昔も変わらない。目の前にない何か。剣はいた。よし、これならギリギリいけるかな。こんにちは、アガミくんです。今回はデクワンパンできるんじゃないのかなと思ったんで、やってみようと思います。で、単体だと、多分ナックルの SS が一番倍率が高いんですよ。自強化2倍。うわ、そっちにも湧く？マジで？ちょっと待って。うわー、やばい。すごい。次これ、ダメをどっちになる？いや、でもどっちに湧いても結局触れちゃうのか。じゃあ、そしたらとりあえずHP をたくさん保っておきたいから、こっちのちょっとハートだけは回収しておいて、これゲージ抜いたらどうなる？状態異常と重力バリアか。じゃあやっぱカンカンしないといけないか。でこれでカンカンして倒します。で回復もまあちょっと全回復にしておきます。あー、どうなるかな。うわー、そっちか。いや、でこれで剣拾いながら殴ったら、どうだろう、いけるかな。で、2倍になってるから、で、剣拾って、3倍。で、ダブルキラーも乗ってる。ちょっとダメを食らっちゃうけど、どうだろう。お？ん？いったかな、これ。おお、いけた、いけた。いや、やっぱデクだね。いや、でもこれ結構難しいわ。でも、SS ダメは、あそこですごいできた。一つ前の、ユーピーだったっけ？あそこのところで、あそこ即死ないんで、ひたすら、ハスの回復受けてたら、耐久はできる。ただ、これ結局ダメを3体積んでるから、ミッションはクリアできないんで、まあネタだね。